けるから。
Thank you.
人見知りだけど、みんなを喜んでいきますように。動物が大好き15歳
ャルメンバー計12名で盛り上げていきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。大丈夫、明日まで。
って泣いちゃいそうな。まだいるよみたいな。まだいるけど。なんかみんな早いんですよ、いろいろ。なんかこれが何でもこういう時期になると、これが最後の〇〇だねみたいな。そうそうそう。みんなつけてくる。これが最後のね。何々だね。そうそう。多いんですよ。ね、うん。そうそうそう。うん、なんか。
ていう。そうなんよ、黒と水色のまでギリギリかな、これは。でも黒だとちょっと後ろに、あ、でもなんかね、そうそう、目立っててね、目立てるから目立ってていいと思います。ありがとうございます。はい、だから今日はちょっとね、最近やらかしたことないかなと思って、はい、とか失敗しちゃったみたいなことあるかなと思って聞こうと思うけど、はい、なんかあります？あります、あります。おお、私いいですか？はい、はい、まあでも結構前になんですけども、うん、はい、予約会に行ってたんですね、うん、私にね、うん、で、バスで行ってて、うん、そう、バスから払います、うん、降ります、で、ゆっくりあれ降りようとしたら動けないんですね。それで、後ろに手が挟まってるんですよね。めっちゃね、恥ずかしかったです。ごめんなさいって言って、ピシャーって開けてもらったんですけどね。ドアに挟まったんです。ドアに挟まりました。そう、あのバッグと後ろの裾、そう、T シャツの裾がね、ガッチリ挟まってあれを見てみたい。痛くなかったけど、ちょっと恥ずかしかったやつ。そう、めっちゃ顔見してましたよ、中の人。割り込んだら、あの人なんで動かないのみたいな。そう、開けてもらったけど、ちょっとそれがちょっとやらかしちゃったっていうエピソードですね。ちゃんと急いで降りなきゃいけないです。そうね、ドアに挟まるとめちゃくちゃ恥ずかしいよ。はい、そう、もうそれからもう猛スピードで降りる。でも、ドアに挟まるってなかなかないんですよね。いやー、ある、ある、あります、私もある。一回電車に挟まれた。福岡はいいんだけど、東京の電車って結構冷たい。あー、そうですね。だから、容赦がガサッて閉めるのって、しかも開けてくれないの。で、そのまま発車した。いやいや、なんか、あーみたいになって、で一生懸命閉めようとしてくるのね、ドアが。運転手さんも、開けてもらったけど、その後周りの人爆笑。あ、降りたかった。まあでも、うん、満員電車の中でなっては注意なくて、そうね、満員電車だとね、ちょっとね、本当は注目がね、恥ずかしそうだからね。これからはちゃんと急いで降りて、そう、急いで乗って、急いで降りますね。気をつけてね。はい、気をつけてね。東京の方がいらっしゃるけど、東京の方が本当に電車気をつけて。東京の電車怖いな。うん、急いでね、乗ってくださいね。お願いします。私は、なんか私もなんか話的に似てるんですけど、挟まるシリーズなんですけど、みんなそうだね。そう、私でも挟まったのは私じゃないんですけど、なんかそのエレベーターあるじゃないですか。それで、なんか私乗ってたんですよ、エレベーターに先に。そしたら他の階に泊まって、なんかめっちゃ怖いヤンキーみたいなお兄さんが入ってきたんですよ、中に。あ、開けるとやばいと思って、開けたんですよ、入ってくるから。そしたら間違って閉めろ。ですよ。はい、いいよ。
そう、向いてるけど、でも逆に目立っていいじゃないですか。そうそう、あ、目立ってる、目立ってる、あんまり目立ちたくない。いいね、ひっそり、学校でひっそり行きたいから。おお、だからちょっと気に染めるかもしれないです。おお、はい、あ、じゃあね、これから行きたいということで、ね、はい、期待してください。はい、はい、それでは次のユニット曲に行きたいと思います。次のユニット曲は、エルスナー時間まとまり、ユナナズビッツです。何曲続けてお聴きください。Thank you.
増え続けてお聴きいただきありがとうございます。ありがとうございます。はい、先ほどですね、ちょっと急だったんですけど、ツイッターで皆さんに質問を募集しまして、はい、ちょっとたくさんの質問を本当にギリギリだったにもかかわらずありがとうございました。ありがとうございます。今日はね、そのツイッターでリップが来た質問をここでちょっとみんなに聞いていこうと思うんですけど、最近のマイブームはっていうのが、はい、最近のマイブーム、はい、何ですか？最近のマイブーム、じゃあ、はい、私はずっと水を食べてます。朝も昼も夜も飽きないんですか？飽きません。美味しいから。何がきっかけで余ったの？なんかダイエットをしようと思って水菜をずっと食べてたら、食べないとそのいけなくなっちゃった。もともと入った時、赤が好きやけ、赤のスーツを着たかった。
そうけど赤は可愛くなるからやめた方がいいって言われて、私もキャラに合わないよって、黄色にしたんです。黄色のイメージだもんね。そうよね、うん、でもちょっと赤着てみたいなって、はい、思ったりする。そう、思ったりもするちゃんと。あ、思ったりもする。はい、そうそうそう、まあ、気分ということで気分、はい、はい、続いて HKT48 さんで好きなメンバーは誰ですか。
新曲を聴いていただきありがとうございます。ありがとうございます。ごめんなさい、山本さん、最後マイクが本気でないよ。ごめんなさい、申し訳ないです。ごめんなさい。はい、今日は皆さんと一緒に盛り上がれてとっても楽しかったです。はい、明日は岡田さんの卒業式があるので、皆さんぜひ、一緒に見送りましょう。はい、そして来週の土曜日は劇場公演、そして日曜日は北九州アイドルフェスティバルボリューム2があるので、皆さんぜひ一緒に盛り上がりましょう。本日は本当にありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ、負けたら一発ゲームで皆さんに拍手をもらって、一番少なく
形で。それと似合わないから、かわいいよ。かわいいの、うん、じゃあ
うまく書いてますか。これ結構面白い。微妙な感じ。やだやだ。うん、でもそっくり。誰が一番いいんですかね、じゃあ。
よ。ありがとうございます。罰ゲーム、罰ゲームをするんだけど大丈夫、2人でできますか？2人でネタ合わせしましょう。ネタ合わせ、出すこれ、出すこれ。はい、じゃあ出す。どうしよう、何ですか？カイモレ大根。カイモレ大根って言うの別にそう。カイモレ大根。あれ食べたの？食べたの？違った。Thank you.
言えることなんですけど、そう、はい、そうです、マジで、はい、朝すぐ覚えるちょうど通常公演っていうのは最後だったんですよね。メンタルダンスが最後だったから今日マジか、そうなんです、もうメンタルダンスを見れないものと思って見てたよ、上も見てたよ、17時半からありますので、そちらもぜひ遊びに来てください。本日は本当にありがとうございました。